三つ追い分けまでようやっとたどり着きました。右はトリプル温泉、左は日の出山。トリプル温泉にはたくさんの人が入りますが、日の出山の方にはハイキング客しか来ませんので、私が見に行くしか方法がありません。そのためにこれからこの先どん詰まりの久保岳まで調査に伺います。先元が見えてきました。でも相変わらず道路が川になっております。激しく流れております。こんなに流れてるということは、我々のフィールドの広場も川になってるんじゃないかと、ちょっと心配げに近づいてみます。はい、まるっきりの川でございます。わお、すごい、信じられません。はい、広場がまるっきり川になっております。そして柚子畑の方を見ても倒壊している建物、倒壊木はありません。見当たりません。まあそこそここの川を除けばまあよろしいんじゃないでしょうか。水場が土砂で埋まっております。えらいことになってます。ここには注意の棚がありました。それも完全に崩壊されております。水が滝になっております。これをたっていくとこんな形で私の水場が崩壊しております。完全に私の炊事場が覆われております。こっちの方まで流されております。土砂で
で、これなんていうんだっけ、タンクは半分埋まっております。いやー、すごいことになっております。例えば被害がないように思われます。はい、お地蔵さんの無傷でございます。周りの木立も倒れるというところはありません。ました。倒木が植物がどういうふうにされてるのか分かりませんが、でもみんな枯れてるみたいですね。この地点は藤の岩山荘300メーター手前の地点です。京都府と滝合わせの橋本ヒーローの象徴である杉の木が倒されました。どなたかあれ切っちまえって言ったけど自然に崩壊しました。完全に崩落して見事落とされました。